今回のスクール TV はこちら。日本トップレベルの女子高校生が所属するボクシングジムです。それでは行ってみましょう。ジュニア世代の育成に力を注ぐボクシングジム、ウサジム。園児から高校生まで男女15人が所属しています。中でも注目は高校1年生山田理子選手。去年11月に行われた九州高校新人大会の女子フライ級で優勝し、3月に行われる全国大会への出場権を獲得しました。打ったパンチが当たった時とか、自分が練習したことが試合で出た時とかにすごいやりがいを感じますし。今までで一番嬉しかったことはどのところ？はやっぱり中学校1年生の時に全国大会で優勝できたことです。山田選手は2019年中学1年生の時に全国大会キッズボクシング統一王座決定戦に出場。2分3ラウンド打ち合いとなった激戦を制して日本一に輝きました。身長167センチの山田選手、長いリーチと軽快なフットワークで距離を取りながら的確にパンチを当てていきます。パンチを受けてみた川野アナは、手が痛い、全身に振動が伝わってきます。いや、これは避けられないですね。一緒にトレーニングに励むのは、先月行われた九州大会で準優勝した小学6年生の川野凛美選手です。ステップがうまいところと避けるところがうまいところです。日本一になることです。ジム生の目標にもなっている山田理子選手、パンチ力や体幹の強化を図るためトレーニングも工夫。必勝を期して来月の全国大会で2度目の日本一に挑みます。やっぱりスピードとかを強化したり、もっと今よりも足を使って自分の攻撃ができるようにするようにしたいです。全国選抜で自分の納得できる試合をして全国優勝することです。ウサジム、みんなで日本一目指すぞ。